ポン・デ・リングを焼いた七海柳子は、焦がした。食べてみると、いただきます。苦い。やっぱり苦かった。X に投稿すると、リプランひどいんだけど、なんか何これ何これ何これ、破壊人って何これ、何ブックマークしてんだよ。いじられた。